お疲れ様です。今日はですね、こちら工場ババオールブレイカーやっていきます。さあこちらね、今までにない戦術かなと思います。工場ババリアとオールブレイカー一緒になってるっていうね、まあレア中のレアだと思うんですけど、まあよく見てみるとこのデッキ最近のまあペッカデッキの、まあ、ペッカがオールブレイカーになっただけですね。はい。なんか前にもあったな、このペッカの枠新鋭隊で流行るみたいな。ペッカデッキね、なんかあるあるです。ペッカじゃなくていい説、メガナイトでもいい説、ウォールブレイカーでもいい説と、はい、言ったところの、まあ、ペッカ工場をウォールブレイカーにした、ペッカ工場ペッカをウォールブレイカーにした、なんかすげえデッキですね。はい。これでもね、一応マルチ上位で一人だけね使ってる方がいたんで、まあちょっとだけ可能性があるんかわかんないけどな。まあ、トリマめっちゃ攻めるんじゃね？めっちゃ攻めてどうにかしてあげようみたいな感じじゃないでしょうかね。さあ、今回の対戦相手は、エレージーくんじゃない？これ。ちょっと待って、ペッカ欲しい。ペッカどこ？多分エレージャーいいっすね。多分じゃねえな。確定です、はい。エレージャーいいか。まあこれね、まあ、棒っぽいのこのスロー効果を当てて頑張るしかない。いや、ポイズン強いぞ。やばい。マジやばい。痛い。走れ。なんで歩くねん。あほ。走れ。いや、走れそう。ノックバックで。いや、ちょっとでかい。待って、やばい。痛すぎる、そのボーラー。待って、やばい。マジで笑えん。あー、マジで世界一いらないんで、タップ。入るけど、みたいな。これ、いや、怪しいね。これ、マジやばいか。ガチやばい。あとがやばい。あとやばい。ガイデン来る。え、なんでそんな寝てんのあんた。これやばいな。激ヤバですけど、まだまだ可能性あります。まだ可能性あります。こんぐらいサービス。サービスでさえ。わぁ。いや、マジで。ちょっとないか。わぁ、ないとこっち来たの。渋っ！なんだこのデッキ。ほんまか？いや。いや、だいぶ怪しいな。だいぶ怪しいが、結構攻めのデッキだと思うんで、こっからね、しばいてあげましょう。いや、マジであるよ、これ。止まらんくね？止まんのかな？普通に止まりそう。いや、マジ止まるとね、終わる。え、だからなんでボーラーこっち来るん？やばくね？いや、マジある、ウォールブレイカーある。ウォールブレイカーある。言うの？いや、ウォールブレイカーが、入らないねんな。はい、負けです。なんだこのデッキ。ほんまに強いん？ちょっと、ペッカ欲しいんだけど。ペッカ工場のペッカをウォールブレイカーにしたデッキ、ペッカいるやんけ、おい。ふざけんなよ。いや、まあこれは、アップみたいなとこあるんでね。まあこういう日があってもいいでしょう。毎日晴れてても。それはそれで嫌みたいなとこある。たまには雨の日も恋しくなる。うっ！エレジャイね。なるほどね。エレジャイだけちょっと嫌だと思いながら対戦しますか。今回新鋭隊ですね。まあ新鋭隊か。なんかウォールブレイカーと工場ババをこう、なんかどれだけいい感じに使えるかみたいなデッキだよな、これ。なんか、まあ攻めカードですけど、工場ババとウォールブレイカーって。意外とユニットの盾として、なんか時間稼ぎに使ったりだとか、なんかいろいろね、使い方は広い気がする。嫌だな。嫌な目とかやめて。マジ嫌な目来る、これ。いや、でもポイズンがいい。さあ、新鋭隊バルンね。いや、嫌な目あるな。普通に考えたら矢雪です。嫌な目プラス雪玉があって、まあ、なんかスケドラとか紛れ込んでてもおかしくない。いや、このウォールブレイカーで、あの新鋭隊の盾を剥ぐ。うっ！いや、これ許容して、こういうのを工場で時間稼ぐんですよね。いや、これがね、やっぱ工場ババとか、まあ、それこそウォールブレイカーとかでも、誘導できるんで、ちょっと強かったりします。マジで工場ババじゃなくて、アイゴレでもええやんっていうような使い方してるけど、こういうのが多分強いです。延命できそう。え
え、できません。でこういうのにつけちゃって、いやアチャがちょっと強いんですわ。はいはいはい、アチャが強いんですよ。アチャがね、進化アチャがね、垂れ流しゴーストが強かったり。いやいいね、これフェニックス卵にしちゃえ、卵にしちゃって、言うので、いや、なんかすごいことなってる。いやウォルブレイク入る、これやらめ、だからタルババだからないんだ、でかっ。さあなんかたまたまいい感じにはなってる。糸プリ出して、まあバルーン棒ぽいけど、これもう棒ぽいしてもいい日は、むずいね、マジでむずい。その竹やばくない、なんで、この竹もやばい。待って、なんかいろいろと事故ってない、大丈夫そう、俺マジで棒ぽいしないとね終わりそうだけど、いや意外と、で矢のはめないから全然止まるっていう。うぅ、ザップ偉すぎ。いいね、小嬢ママなんか本当はもっとこうガインガインぶっ刺したいとこですけども、ほぼ防衛でしたね。まあでもほぼ防衛に使いながら刺さりそうな時に攻めで使う、まあそういうのもねいいみたいなとこはあるか。さあよろしく。まあ、ゴリゴリ攻めるプランもあるよな。なんかウォールブレーカーって走るの早いから、なんか工場バーバリアンの後ろにウォールブレーカーとか作ると、工場バーバーすげえ高回転で、高回転でっていうのを走る超高速新幹線型工場バーバーみたいなことも可能ではありそう。いやこういうのも全部、はい、工場で集めちゃう。こいつはもうね攻めカードじゃないのよいや贅沢か。いやまあこんぐらいはええやろ。からのちょっといい両サイ攻めができそう。これガーディアンも出しながらね、でゴーストも行きながら、古城ババ追加も見えるが、まあ一回冷静にもなれるな。いや左サイドめっちゃ入ってる。えこれまたさ親衛隊もあるんじゃない、そんなことあんのかな。いやすごくない、流行りか。いやでもこれアーチャーいる、あれ、さあフルカウンター、これえぐいぞ。まあ暇ザップを打っとくか。はい、マジ暇すぎた。いやアーチャーで仕分けんのでいけー。さあまたまた新鋭隊もあるんだ。なんかね今ちょっと強いんですよね。そう、まあ、麦も紹介してたからな、簡単で最も強いデッキはこちらつって新兵隊バルーン紹介してたから、その影響もあるか。まあ、世界チャンピオンがデッキ紹介するとね、そりゃまた強いのよ。まあ、でもそのデッキにはちょっと勝てそう。相性がいいのかわかんないが、さあこれ工場でまた釣っちゃってもいいかもね。この工場ババ一生やってるけど結構刺さってんすよね、この防衛。いやだいぶ刺さってる。しかもそこにもう一枚咲かないといけない。これガラガラ、うで、ウォールブレーカーも縦なんでね、こんな感じで時間稼いで、いやいい、なんかウォールブレーカーと小嬢ババ両方なんだろうな、攻めカードだけど防衛でも輝ける。よいしょ、さあいやいき、いや耐えたい、うっ、いやいい、マジで暇すぎる。オールブレイカー、うわー待って、めっちゃ下がる、声ガラガラだし、ちょっと待ってくれ。いやさすがに止まる。でこれオールブレイカーでランバージャック下げれる。いやこれがね強い。で工場でも同じ理論です。はい、まあ、工場で時間稼ぎできる、オールブレイカーでも時間稼ぎできる。でもこのデッキこれが強いですね。なんかゴーストエノで攻めまくって古城ババで、時間稼ぐ、マジで感想か分かんないけど、もう濃度がもうしんどい。よろしく、いかれてる。さあゴブリン、いやこういうのも最悪あの工場で釣れるっていう、もう全部これだな。うわ文句やん、だる、文句ってだるくないですか。なんか
だるい、もう本当にだるいとしか言えない。だから言っちゃう。揉むまんのかよ。ロイジャイとかじゃないのかな。まあディガー削り的な、まあこういうのもこれが強い。オールブレイカーで下げながら守れる、これがあるから、まあ、めっちゃ攻めれる的な。このデッキはよいしょ。さあゴーストでちょっとプレッシャー与えながら、ユーノでプレッシャー与えながら相手が出してきたのをまた工場とかなんかいろいろ受けながら、これ言ってもそう。お、え、これマジきついぞ相手。いやー、オールブレイカーがなんかいい感じになりそうでならないオールブレイカーなんかいい時と悪い時はむずいな。今のは出すタイミングか。さあどうしようかな。相手のデッキは、うわ、これバルーンやん。え、違うかな。いや、バルーンやね。雪玉だしな。なんかバルーン多いね。親衛隊バルーンもいて、なんか文句バルーンもいて、みんなバルーンやないかい。いやー、バルーンちょっとやだよね、このデッキ。雑報雪玉にしたい。あと、あの文句がね、俺リトプリマーチャーも跳ね返されちゃうんで、結構詰んではしまうが、まあ、棒ポイで頑張るしかない。棒ポイで頑張ろう。で、もうこのアーチャーは強い。よしよし。からの？からの？このユーノで？いや、相手のアーチャー強えわ、それ。そういえば。いや、でも、ってユーノ結構入ってる。え、でかいでかいでかい。この削れない世界で、このダメージちょっとでかい。え、マジきつい。え、でもみたいな。いや、マジで、小翔ババがめっちゃ頑張ってる。で、ここの雪玉もある。ザップ、ザップ打ったのに一発入んない、よくないって思いながらのフルカウントいきます。きつかったりしないこれ。え、マジで絶対きついぞ。いや、でもあいつやばい、あいつずるすぎるそれ。いや、もう俺行くしかない、行くしかない。待って、 W のある。なんでやねん、やばい、普通にやばいかな。まあボムあるんでね、一回いや、マジで攻めれば、これ相手攻めすぎたぞそれ。さあ雪玉打つ、しばけ、やばい、ガーディアン出したら超熱い。いや、てかアーチャー強っ。おい、さあ危ねえ。ちょっとバルーン環境来てるから、これ雑報雪玉にしても強そう、強そうだけど、そうしたらスパーキーとかマジきついかな。まあ一旦ザップでいいか。雪な、俺ちょっと好きなんすよね。なんか遅延が強くて、結構雪玉信者ではある。さあよろしく。でアーチャーも多いね、アーチャーばっかだ。おー、いやマジでさ、これまた親衛隊バルーンあるよ。えぐい、ちょっと待って、マジでパーティーしてんだ、あんたたちしかいねえ。まあ、でも意外と勝ててるからそんな嫌じゃないっていう。いや、あれポイズン打ってもいいな、ぶっちゃけ。いや、いいよ。で、ババがこれでダメージちょっと入るもんね、これ強くね。で、ユニット咲かせながら、ここは延命して、レイジなんだ。ユーノまで行ってガーディアンも召喚できたらもう天国。てか、もう積みじゃね、相手。よいしょ、ガーディアンにだけ行け。いや、めっちゃいい。いや、強い。もう積んでる。さあ、まあオールブレイカーこれ入るんですけど、よくないかもね。あの左のリトプリが止まんなくなっちゃう。いや、やばい。いや、何も来ないなら、来たらゴーストでいいや。さあ、でか、親衛隊ゴブジャイでしたね、今回は。まあ、親衛隊多いな。親衛隊ばっかだな。まあ、リトプリ。ああ、まあ、ポイ打っちゃうか。打っちゃって。まあ、打っちゃって頑張って守るか。
やべえ、もう喉が、おい、どうした俺の声。えぐい。いかれてるが、勝てばいい。さあ、やらめくる。まあ、やらめでアーチャー飛ぶんでね。毎回基本的にこのキングラセパーしたいっすね、俺は。リトプリ出して、まあ、工場で誘導でもいいしな。最悪、逆サイド来たら。それ強いよな。さあ、来ない。もうこれは、なんかこれで呪文来たらぐらいでいいか。いや、いい。時間稼ぎのこの小嬢ババがいいんですよ。いやー、そして、単純にぶっ壊れ、リトプリ。これもう、やらめも使ったんで、足して足して足して、絶対きつい。ザップって竹変えて、U の残したかったけど、オールブレイカーがぶっ刺さります。いや、いいな。工場。なんか工場ババ防衛しかしてないけど、それがまたいい。いやー、これやばいかな。怪しい。怪しいが、うっ、怪しいが、いいんですよ。からの、ミニペカ。いや、せっかくなら、おろうじゃないの、タワーを。あ。いや、よしよしよし。意外とね、なんかやっぱ、親衛隊とか、逆祭、厄介みたいな、全部誘導すればイージーっすね。さあ、よろしく。もっとなんか、ゴリゴリな、いかつい攻めもできそうだが、小嬢ババウォールブレイカーセットでいけば絶対強そうなんだけどな。いやー、アーチャーに来るやん普通は。おお、なるほど。さあ、ディガースケヤナーめね。まあ、バルーンまたバルーンか。バルーンっぽい顔はしてるんですけど、いやー、なんだ、ラバルもあるな、最悪。いや、マジで、ラバルの顔はしてる。いや、これでも、陸行きちょっときついぞ、相手。いや、メガナイトあんのやばすぎ、ちょっと待って。メガナイトバルーンなんだ。なるほど。で、スケガゴか。まあ、俺視点、ガゴがちょっと厄介かな。いや、強。いや、このリトバリ強すぎるだろ。いや、だがしかしみたいな。ちょっときついな。メガナイトバルーン組まれて、ヤナアメ撃たれちゃうと、まあ、対空いなくなっちゃうんで俺ほぼ。ディガーも当たられてね。よいしょ。ちょっとだけ嫌ではある。ヤナアメが強い相手の。で、スケもあるから、意外とこの、陸受けも雑にいかれちゃう。で、メガナイトもあるもんな。まあ、勝ち筋はリトプリゲーか？リトプリどんだけ残せるかだな。うっ、いや、これ逆も削っていきたい。メガナイトかリトプリを。あー、ガーディアン行きたかったけど、でこれはまあ言うので完封がある。工場でもよかったけど完封できなかった。飛ばなかった。飛ばないようになっちゃう。わ、すごい。なんかぎゅうぎゅう、ここにこんな集まることある？いや、でかっ。アーチャー残ったらさ、幸せすぎる。なんか、うざそうな攻めして。インフェもあんだな。インフェメがないとこれ、恐ろしいね。まあでも攻めとくのが良さそう。一発？それでかいね。まあ、メガナイトあるんだね。そうね。いや、これさ、まあ、インフェがあんのか。ちょっとうざくない？U のまで来る。いや、もう一枚ぐらいいる。いや、スケがいい味出してんな。いや、飛んじゃうんですよね、それ。さす。いや、マジ、ディガーバルーン。ディガーバルーンからね、やらめで、一発逆転ガチであるから。これやばいね。ポイズン貼っとく。怖すぎー。いらんかったけどな、結果。これさ、マジで。止まんないでくれ。いやー、それ強え。え、ゴースト？お、ザップ！オッケー！いやー、このザップがね、強いんですわ。初めてザップ活躍しました。生き玉がいい。たまに活躍するザップね。まあ、スケルトン部隊。
とかコウモリとかがもっといてくれたらもっともっと活躍するんですけど、まあ2コスなんで雑に手札回しで使ってもいいっすね。うっ、遅かった。あーっと、トリトンゴブリンエリポンはね、まあ親衛隊かな。なんか親衛隊ウォールブレイカーもいたっすもんね。そうっすね、親衛隊マザネクをチンパンでやんす。はい、なのでこれ古城ババ誘導大活躍っすよ。姉妹トリトンも防げるしな。早めに出しちゃって、いやーこれ無理か。うっ、いや無理じゃない。いやめっちゃ強いリトブリ頑張ってる、マジで頑張ってる。で相手の呪文はね、何なんだろう。いやー耐えてる耐えてる、全然いい。いや相手の呪文は1枚しか入ってないんすよ、このデッキ。ポイズンかファイボしか入ってないデッキだったと思うんで、まあアゴハシマイ死んでもワンチャンあるが、1枚しか入ってないと思うから、いやヤナメか。まあヤナメだけって考えればそんな悪くないかな。親衛隊トリトンっすもんね。まあ親衛隊蓋あるんで、まあ、これさすがに攻めれないっすね。フルカウント受けちゃうんで捨てて、また工場っすね。これ本当にこれがもう正解の受けすぎて、これやばいな、マジ便利すぎるよな。まあ、最悪ウォールブレイカー受け回るっていうこの逃げ道が豊富です。まあトリトンいるんであんま俺のこの攻めがちょっと刺さりにくいのだけ嫌ですが、こういうタイミングのウォールブレイカーは強そう。いいよゴースト2発、うん、1発だけどまあ悪くないでしょう。ダメージリード取ったらな、相手の方が苦しいですからね。えこれ結構あるよ、おつ、いやーこれポイズン打ってもいい気すんだけどなー、マジ負け筋かなー。マジ世界一暇だ。あーまあそうね、おとなしくいくか。これシンカーチャーいるしね。で相手ヤナハメだけなんで絶対止まるっていうこの、いやごめんなさい、ヤナハメだけ、ヤナハメだけって俺何回も言ってたけど、ゴリゴリファイブあった。さあ親衛隊来る、ここもだからウォールブレイカー許容です、無理です。ポイズン打ってもよそう、まあ、ちょっとで怖いかこれ。うっ、うちのゴーストにかかってる、うちのゴーストよくやった。いやこうなれば親衛隊間に合わないよな。4つ、あーやばいやばいか、いや神ザップとならない。いやマジでちょっと怖くなってきたやん。ウォールブレイカーを止める手段がね、俺も意外と薄いっていうことに気づいた。これ許容かな。まあ右下にリトルプリンス出して、これリトルプリンスだけ、いやファイブやらめか、いやマジ突破されるやん。そうね、そうなるよね、そうなるよね。よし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 、いやマジであるマジであるよ、正直ありすぎる。いや相手そのファイブは、やったんじゃない、やばい時間が、うわ言うの竹取ってる、危ねえ、竹取れてないかと思った。さあギリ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 すぎた。さあというわけでまさかのねペッカをオールブレイカーにしたこちらの工場パパオールブレイカーデッキも皆さんぜひやってみてください。ちゃんと動画も申し合わせたお疲れ様でした、またね。